ランデブーポイントに到着しました。これより作戦を開始します。ちゃっちゃと片付けるぞ。そこ行くよ。逃がさない。そこそこ行くよ。そこ根こそぎ当てるよ。なめるでないよ。射撃開始。よーしゲージ満タン。射撃開始。射撃開始。うりゃ見切った。射撃開始。そこせいせいバレバレなんだな。よっせいせい行くよ。せいそこせいせいそこ通信です。全ターゲット沈黙。次の作戦区域に移動してください。この調子で行こうか。増援を確認。まだまだ衰えてないよ。大型バイスの質量反応を検知。解除してください。射撃開始。見切った。ちゃっちゃと片付けるぞ。ターゲットの撃破を確認。お見事です。通信です。すべてのバイス反応の消滅を確認。次の作戦区域に移動してください。この調子で行こうか。敵の増援を確認。排除してください。バレバレなんだな。バレバレなんだな。そこ行くよ。せいそこ行くよ。そこ行くよ。行くよ。行くよ。せいせい行くよ。よーしゲージ満タン。せいそこせい行くよ。なめるでないよ。機能異常を検知。根こそぎ当てるよ。根こそぎ当てるよ。そこせいバレバレなんだな。対象の部位損傷を確認。行くよ。逃がさない。せいせいやっ警告。せい HP 出力が 50% 以下です。せい逃がさない。そこ行くよ。そこそこまだまだ衰えてないよ。